大変。モンスタートラックロボットが暴れてるよ。トム、マリー、道路で技の練習は危ないよ。うわぁ、坂があるよ。やめた方がいいんじゃない？ああ、怪我しちゃうよ。トム、マリー、危ない。まずは消火栓の水を止めて。怪我しちゃったね。助けてあげよう。トムのガレージで修理してくれる？トム、点検を始めようか。グッドボタンが壊れてるんだ。ああ、上のライトも壊れてる。でもトムが直してくれるんだよね。まずはグッドボタンを直そう。おお、モンスタートラックロボット、ここで暴れちゃダメ。トム、早く直してあげよう。へへ。モンスタートラックロボットが直った。安心してライトを直せるね。ウェイ。正しいサイズはある？それじゃないね。そう、それだ。落ち着いて。元通りになって喜んでるんだね。今度はちゃんとした場所で技の練習する？トムが何かを持ってきた。ああ、また怪我をしないためのスーパーリアクターだね。技の練習を見に行こう。行け、マーリー。すごい。スーパーリアクターを使って。危なかったね。モンスタートラックロボット、頑張って。やあサンタ、クリスマスプレゼントの配達かい？やあトム、サンタさんの出迎えかな？風が強いみたいだね。おっとサンタ、大丈夫かい？トム、サンタが助けを求めてるぞ。ガレージでソリを修理しようか。トム、準備はいいかい？あらら、フレームめちゃくちゃだね。欠けた部分取れそうになってるね。始めようかトム。欠けてる部分を直そうか。おっと、大丈夫だよサンタ、トムが直すからね。
いいぞ。そしたらフレームを交換しようか。ウェイ。ノコギリで切るのか。いいぞ。そうだね。安全第一だ。サンタ、落ち着いて。トムに任せるんだ。いいぞ。じゃあ新しいフレームをつけようか。さて、どれかな？イェイ。それだね。さて、じゃあ溶接機を持ってこようか。イェイ。いいぞ。まるで新品だね。プレゼント届けないと。トム、サンタにプレゼントあるのかい？イェイ。ああ、風が強くなった時のためか。イェイ。メリークリスマス、トム。プレゼント、クリスマスツリーのとこに置いておこうか。このリモコン、便利だね。ありがとうね、サンタ。メリークリスマス。やあリリー、ベイビーたちを公園に連れて行くの？楽しそうだね。雪だ、気をつけて。岩にぶつからないでね。どうしよう。イェイ。トム、リリーが大変だ。スーパードリル、氷を砕いてくれる？よかった。でも怪我してるね。修理してもらう間、ベイビーたちは雪遊びをしよう。さあ点検するよ。前のタイヤが壊れてるね。バンパーも壊れちゃってる。でも大丈夫。トムがすぐに直してくれるからね。よし、まずはタイヤから。リリーに合ったサイズある？それだ。タイヤをなくさないでね。よかった。修理の続きだ。すごく賢いね。よくやった。あとはバンパーだ。リリーに合うサイズ見つけられるかな？さすが。やっといつものリリーに戻った。ベイビーたちがいる公園に行こうか。トムが何か持ってきてくれたよ。おお、雪かき用のショベルだ。イェイ。ありがとうトム。またね。
いた。みんなと遊ぼう。みんなリリーにはかなわないよ。雪だるまだ。気をつけて。ショベルを使うんだ。ふう、危なかったね。やあゲイリー、ゴミ収集の時間かな。気をつけてね。次のゴミ箱いっぱいだから。ゲイリー力持ちだね。気をつけてね。おっと、あらら、汚くなっちゃった。ちょっと匂うぞ。トム、君は何も匂わないのかい？ゲイリー、ゴミの匂いがひどいね。ゲイリー、洗ってあげないと。ガレージに連れて行ってあげよう。大丈夫だよ、ゲイリー。きれいになるだけだから。よし、確認してみようか。バナナの皮がくっついてるね。そして泥がフロントガラスとミラーについてるね。ゲイリー、タイヤにピザもついてるぞ。ゲイリーをきれいにしようか。くすぐったいかい、ゲイリー。いいぞ。さて、じゃあピザをどかそうか。おっと、泡まみれだね。でもゲイリー楽しそうだね。次は泥だね。いいぞトム、それならすぐ取れそうだね。もう少しで終わりだぞ。星みたいにピカピカだね。トムが何かくれるってさ。香水か。なるほどねトム。ゲイリーから花の匂いがするぞ。ゲイリー、いい匂いしないかい？やあベリー、一個だけ忘れてるよ。やあトロイ、ビリーを手伝ってあげてよ。スピードを出しすぎだよ。ビリー、線路から降りて。レンガに当たる前に止まらなきゃ。大変トム、トロイが事故に遭ったんだ。線路には戻れたけど修理が必要みたい。さあトロイを見てみよう。ワゴンが潰れてる。ヘッドライトも割れちゃってるよ。でもトムなら直せるよね。まずはワゴンを切り離そう。どうしたんだい？アームを待ってたんだね。でも新しいワゴンは？あったあった。どっちがトロイに合うかな？
ワゴンがないとトロイは働けないよ。他にはないの？うん、これならぴったりだと思うよ。いい感じ。続いてヘッドライト。こっちも見当たらない？よかった。早速取り付けよう。これでトロイは元通り。ビリーの手伝いに戻ろう。トム、どうしたんだい？アラームだね。線路に何かあると教えてくれるんだ。ありがとうトム。バイバイ。さあ一緒に戻ろう。トロイ、それくらいのスピードだよ。おっと、線路に何か落ちてるのかな。アラームのおかげで今度は事故に遭わなくて済んだね。周りをよく見て行動しようね。